それ近くなろう。ライバル大丈夫。ライバル大丈夫。ごめん、もう一つですよ。よく、ライバル来てよ。一歩だけ前に寄って、お願い。ちょっと青く見えるから、それ見てよ。ありがとう、大好きです。先ほどの方と変わってみましょう。ちょっと待ってください。あ、ごめん、いいですか。皆さんね、拍手がいただいてます。本当にです。